今イマジンが終わったところで、次にカメラさんにも変えてもらって、今度は愛しのエリーを、とりあえずイマジンはここでとにかくこの3つを覚えている形が取れたということで、次愛しのエリーに行きます。これもなんかレッド・イット・ビー・イマジン・愛しのエリーってすごい近いんで、ぜひ5分でスタートしますんで、見るだけ見てください。本当にこれで5分をスタートします。今度は愛しのエリーはちょっとだけ面倒くさいんですけど、でもレッド・イット・ビー・イマジン・愛しのエリーはマスターの中ではすごい近い正解です。それだけ聞いてもらえたら、この5分はきっと伝わるんじゃないかと思います。一生懸命やります。本当にお気に入りな愛しのエリーなんですけど、ちょっとやってみますね。これ実はイマジンっていう曲も、僕の一番本当に好きなアローアゲンっていう曲も、あるいはビートルズのミッシェル、あるいはドリカムのラブラブラブ、山崎正義のワンモアタイムワンモアチャンス、あるいは昔懐かしいマイウェイ、なんか自分が好きな曲っていうのはみんな似てるっていうのが気がつきました。でその似てる曲の流れの中に、この愛しのエリーのこの最初、愛しのエリーはコードが C です。マスターの場合は全部のコードを C に直しちゃってますんで、桑田さんは D から始めてるので、ギターの本とかは D になってますけど、とりあえず C に戻します。で残念ながらこれ今書いたもので、ここの一番下は間違ってました。この3つでいいんです。この3つだけです。この3つやると愛しのエリーの世界に入れるってことをまず伝えます。じゃあとりあえず弾いてみますんで、これは先ほどのイマジンと同じドミソです。でここもイマジンのイマジオーザのところも同じです。ミとソは動いてません。でその次にこの小指が黒いところ行きます。これマスターは黒いところの名前をパピッペポってつけてます。ドのシャープ、あるいはレのシャープ、黒いのが5つ鍵盤にはありますけど、とりあえず順番にパピプペポとつけてますんで、これはパピプペポになります。でこの3つ目のコード、このドミソ、次にシミソ、そしてミとソは全然変わってないわけですけど、その次にこれがポです。これをやっただけでもう愛しのエリーになります。やってみます。どうです？なっちゃいますでしょ。この3つでもう一回言ってみますよ。入った瞬間にドミソシレシミソポミソです。あと2分ありました。でこの次のポイントとしては、F に入ります。 F っていうのはレッテルミの最初のこのドファラです。でこの G っていうのはG7 でもいいんですけど、これはシレソです。そして C に入って、この C に丸くつけてますけど、これが一番かっこいい音なんですけど、ドミソのソの音をソのフラット、 F のシャープ、ファのシャープ、この音さえつかめばもう愛しのエリーは完結します。今1分12秒ありますんで、もう一回最初の愛しのエリーのところのメロディーが入ってここに行くまでやってみます。これは前のページです。でここです。俺にしてみりゃこれで最後の日、ここです。ここです。そして F に行きます。
30秒ありますんで、もう一回ここいきます。ここです。長々なっちゃいます。あと4秒3秒で、とりあえずこれで愛しのエリーの練習です。